島の散歩。神津島、青い海を感じる島。集落の前に前浜という青い海があって、この海が神津島の一番心に残る景観。ジュリアの十字架の場所から前浜海岸を一望する。海はずっと広がっていた。道を行く。神津島灯台は長い階段を登ってたどり着いた。黄色い百合池は爽快な海の景観があった。眼下には多幸湾と天井山を望む。多幸湾のビーチ、防波堤より北側はガラッと人が少なくなる。闇がざーっと押し寄せる。ざーざーっと砂浜は冷たい感じのするグレー。泡波が広がる。ザーザーっと道を進む。南部にそびえる高所山、北へ進む。沢尻のビーチは青い海が広がる。温泉保養センターは天然の大露天風呂。夜は満天の星がある。仏塔神話は長年の浸食により削られた穴。目前の海はたくさんの人でにぎわっていた。海は美しい青のグラデーション。そうして赤崎のトンネルを越えると北の終点になる。そうして集落に戻った。今日は神津島のカツオ釣り行事という祭りの日。とても暑いので水をざーっとかけてくれる。わっしょいわっしょいと
みこしがにぎやかだ。そうしてみんな海の中に入っていった。懐かしいあの夏の思い出、みこしが境内に戻ってくると、いよいよカツオ祭りの行事が始まる。カツオ釣りの神事は国の重要無形民俗文化財で、芝居も取り入れたちょっと滑稽なお祭りだ。カツオと一緒に踊る。そうして円になってぐるぐる回る。神の島と言われるだけに、島内には神の建物が多かった。夕日が沈む時間、柔らかい空気に包まれ、気持ちよい感じで、波がザーザーと来る。少し赤く染まるジュリア様、そうして夕日が沈んでいった。夕焼けの神様たち、夜、神社の境内、伊勢よく八丈太鼓が振る舞われた。最後は前浜からの花火、間近で見れて迫力だった。